どうも、大キングです。本日も動画を見ていただき、ありがとうございます。今回はですね、Apple から正式に発表されました Tap to Pay。こちらについてね、お話ししたいと思います。はい。どうやらね、iPhone 自体がですね、決済端末になるということで、前々から噂はされてたんですけども、今回正式に発表になったということで、今回はこの Tap to Pay が来ることで何が変わるのかだったり、日本でね、開始はこれいつになるのかみたいなところもね、見ていきたいかなと思います。今回ちょっと動画以外もですね、Apple 製品はじめとしたガジェットとかのレビュー動画だったり、特にこの Apple 製品のおすすめの買い方とかですね、そういったことをできるだけね、わかりやすく動画にして発信しておりますので、ぜひチャンネル登録だったりですね、一緒に横の通知ベルもね、興味ある方はぜひポチッと押していただければなと思います。2秒で終わりますんでね、押すだけです。ということで、最近iPhone 関連でね、話題になったもので言うと、マスクをしたままね、Face ID できるっていうものが、以前の動画で紹介したんですけども、そういったアップデートがね、正式なものは春に来るっていうことなんですけども、詳細はちょっと別の動画でね、見てもらうとして、今回はね、Tap to Payっていうですね、そういったものがですね、正式に Apple の方から、現地時間2月8日ですね、2月の8日にこれ発表がありましたと。これ何なのかっていうね、ところなんですけども、皆さんお手持ちのね、この iPhone あるじゃないですか。この iPhone 自体が決済の端末として使えるっていうね、ことですね。使えるようになるということなんですけども、これどういうことかっていうと、普通はね、これお店で決済とか、する場合ですね、普通は別で端末が必要なんですよね。皆さんお店に行った時に端末にピッてタッチして、支払うことってね、あると思うんですけども、それが、その端末が自体がもう iPhone でできちゃうっていうね、ことなんですよね。例えばなんですけど、昔、今も一応あるけど、スクエアっていうね、サービスがあって、最近ブロックっていうね、会社に改名したみたいなんですけど、iPhone に挿すと、これクレジットカードの支払い端末として iPhone が使えるっていうね、があったりするんですけども、そもそももうそういったものが何もいらないっていうね、iPhone 自体でできちゃうってことなんで、このスクエアってサービス自体は、実はこの Twitter のね、創業者のジャック・ドーシーっていうね、方がやってるものなんですけど、はい、もうあんまやる気ないみたいだけど、はい。最近やっぱりQR コード決済とかもね、PayPay だったりいろいろね、普及してきたんで、そういったものはありますけども、この Tap to Pay に関しては、以前のね、ブルームバーグとかの記事でも、iPhone 本体が、決済の端末になる、そういったアップデート来るんじゃないかっていうのがね、言われてたんで、というのもそのクレジットカードの、タップして、支払いをできるような技術を持っている会社、カナダの、スタートアップ、モビーウェイブっていうところを大体1億ドルぐらい、100億円ちょっとぐらいで、アップル買収してるんですよね、去年ぐらいに。そっからっていうところだったんですけども、それが実際に今回、発表されましたっていうね、形になる、流れにはなるんですが、はい。なので、非常にね、何が変わるのかっていう部分で言うと、わかりやすいもので言うと、やっぱり Apple Pay が、使えるっていうところですよね。仕組みとしてはですね、非接触のNFC ってもので、これ近距離無線通信って言うんですけども、NFC 通信を使うんですけども、例えば今、やられてるものとかだと、ビザタッチ、ロゴがついていれば、これ NFC 使ってるので、クレジットカードクッて、かざすだけで、決済できたりとか、そういったものは、使えたりするのかなっていうところですね。で、一応 Apple が言ってるには、主要なクレジットカードですね。デビットカードが、一応Tap to Pay には、基本的には全てのブランドを対応すると言っておりまして、例えば、アメックスとか、アメリカンエキスプレス、あと、ディスカバー、スターカード、ビザっていう、おなじみ、街で見るロゴのもの、そういった大手のカードは、全部使えるようになるんじゃないかなと思いますと。ただ、日本の場合はですね、よく聞くのは、フェリカっていうね、企画になるんですけども、いわゆるお財布携帯ですよね、と呼ばれるものですが、一応その NFC の中の一種としてフェリカっていうのがあるんですけども、ソニーがね、もともと開発した技術なんですけど、このフェリカっていうのは、ちょっと残念ながら日本でしか使えない独自のね、企画なんですよね。一応香港とかで使えるのかな。現状なんで、スイカとか、クイックペイとか ID とか、そういった主要なものをですね、これは、フェリカを使って決済しているので、NFC では使えないっていう感じにはなんですけども、実際ちょっと面倒なんですけども、一応iPhone 自体は、対応はしているので、逆にそこが対応、もちろんしてくると思うんですけども、逆にそこ対応してもらえばですね、iPhone が本当に、クイックペイとか ID とか、そういったものを使える端末として使えるので、結構最強になるんじゃないかなと思いますよね。で、一応この Tap to Pay の導入の条件といたしましては、iPhone XS 以降の iPhone が必要
ということなので、結構割と古めのやつでも大丈夫かなっていう。iPhone 8とか、iPhone 11とか、そういったものでも大丈夫なのかなっていうところで、なんでiOS とかアップデートすれば、基本的には使えるようになるんじゃないかなと。支払い端末として全然お店とかで置いて使えるっていうことですよね。なのでちょっと個人でなんかお店やってるとか、屋台とか、ちょっとしたなんかその期間限定のなんかマーケットとか、ポップアップのスターとかね、たまにあると思うんですけど、そういったね、お店とかでも簡単に支払えちゃうんで、もちろんそのお店側からしてもね、簡単に支払いの手段が増えるのっていうのはいいと思いますし、そういう端末がね、iPhone できるっていうのもそうだし、僕らとしてもその支払いできるね、ものが増えるんで、しかも簡単。Apple Watch でもちろんね、これ払えたりもしますんで、これは結構便利かなっていうところですよね。僕なんて実際今ほとんど現金使ってなかったりするので、あとセキュリティとかの面でもですね、iPhone を使うとメリットがあるんじゃないかなっていうところで、Apple Pay の場合はですね、例えばなんですけど、カード番号とか、そういったものを、お店とかサイトに送ってるような形ではないんですよね。セキュリティ面で言うと。iPhone とか例えば Apple Watch 端末の固有のその番号、識別番号っていうのがあるんですけども、それとなんか独自の取引コードっていうのを使ってるらしいんですよね。使って決済されてると。なんで実際にカード情報とかカード番号とかですよね。サイトとか、例えばお店、もちろん iPhone 自体とか、サーバー上とかにも、インターネット上にこうね、置いたりとか、そういった保存もされてないっていうね、ことなんですけども、なんで Apple 自体もですね、誰が何を買ってるのかっていうのも、わかんないみたいな。暗号化されちゃってるんで、なんでその数字となんかアルファベット記号のただの数列みたいな感じですよね。それに加えて、例えば Face ID とか、タッチ ID での、物理的な生体の認証だったり、一応パスコードとか必要だったりもするので、少なくともやっぱ物理的にね、カードで決済するよりは安全なんじゃないかなと思いますね。もちろんその 100% ね、安全とは言い切れないと思うんですけども、とはいえね、あとカードでタッチ決済とかも、これ Apple Pay だとね、ビザタッチみたいな感じでできるんで、やっぱちょっとカードリーダーでこうシュッてやるタイプとかだとね、海外とか特にカード情報盗まれてないかなみたいな心配だったりするんで、実際結構盗まれたりするんですけど、ATM の下になんかつけられたりとか、はい、ちょっと今 Apple Pay の話したんで、せっかくなのでちょっともともと紹介したかったね、面白いサービスも一緒に紹介しようかなと思うんですが、はい、それがみんなの銀行ですね。はい、これもいろんな方がね、紹介してるんで、ちょっと今更感はあるんですけども、僕は実際にちょっと使ってみたら、かなり使いやすいというか、銀行のアプリらしくないっていうかね、普通の銀行のアプリって非常に使いづらいと思うんですけども、はい、これ何かというと日本で初めてのいわゆるデジタルバンクというものですね。なんか未来の銀行とか言ってますけども、だいたい10分で銀行口座をこれ作れます。スマホ1台で。基本的には運転免許証とか証明書と、あとスマホでちょっとこう写真撮ったりするぐらいですかね。スマホ1台で終わりますし、あと印鑑はもちろん書類とかね、そういったものは一切いらないです。はい。で、書類が届くっていうこともないというね、めちゃめちゃいいなっていう感じなんですけども、はい。そしてデビットカードとしても使えるっていうところで、例えば Amazon で買い物とかで登録とか、ネットショッピングももちろんできますし、iPhone とかだとですね、クイックペイ、Apple Pay にクイックペイとして、バーチャルカードとして、ね、登録して、ウォレットに入れて使うってこともできますし、そのまま。で、もちろんその銀行口座としてのね、機能もありまして、例えばそのセブン銀行を通じて ATM での、入金したりとか、出金ですね。出金は確か、110円とかかかるんですけど、できたりしますし、で、もちろん物理的なカードは届かないので、スマホでこの QR コードを読み込んで、出したり、できるんですよね。僕の場合LINEPay とか使ってるんで、そういったところで使ったりしてるんですけども、はい。なんでカードはいらないんですよね、今。スマホでね、お金を出し入れできると。なんでちょっと気になる方はですね、口座作る時の紹介コードっていうのがあるんですけども、これ概要欄に載せておきますので、それ入力していただくとですね、なんと1500円、これ現金でもらえますと。マジかと思ったんですけども、本当にもらえました、これ。で、最初ちょっと僕は怪しいと思ったんですけど、って感じですよね。だって1500円もらえるからさ。一応ね、なんか運用会社調べてみたら、福岡銀行とか、例えばその熊本銀行、僕ちょっと九州あんま詳しくないんであれなんですけども、とかを運営されている福岡フィナンシャルグループっていうね、会社、一応株式会社なのかなっていうところが、本当になんで銀行がやってるところがやってるサービスなんですよね。なので、大丈夫なんじゃないかなと、安心できるんじゃないかなと思いますね。はい。資本金も160億円ぐらいあったんで、で一応翌日、最短翌日あたりですね、口座にお金が
1500円入るっていう感じですね。カード不要で銀行口座が簡単に作れて、もちろん決済とかもでき、引き落としとかもできるんで、非常にこれが使いやすいんですよね。やっぱ普通の銀行のネットバンクとかよりも。もちろんこれ全然ね、案件とかじゃなくて、普通に自分が使ってみてよかったんで、今回紹介してるんで、もし気になる方はちょっと概要欄から覗いてもらえればなと思います。で、ちょっと本題に戻るんですけども、タップトゥーペイの導入時期についてなんですけど、まずは今年の春から一応ストライプっていうね、決済サービスあるんですけども、そこからまずはスタートするということで、このストライプっていうのはなんかペイパル、海外の例えば通販サイトとかでクレジットカード安心して使えるっていうサービスがあるんですけども、それのなんかね、現代バージョンみたいなやつで、いわゆるオンラインショッピングの決済を本当簡単にするっていうね、結構伸びてるサービスあるんですけど、そこから始まると。で、その後の大体2022年、今年のなんで後半ぐらいから、まずはそのアメリカ国内の方で、実際に店舗とかで使えるようにするということで、随時あとアップルストアとかでも、これもアメリカ内ですけど、年内に導入していくっていうね、ことですね。ただなんで今のところはそのアメリカ以外の地域で、これ導入されますよっていう発表はなかったので、はい。そもそもちょっと日本に来るのかっていうのはまだ未知数ではあるんですけども、ただやっぱり実際多分便利にね、なるんじゃないかなっていうのと、日本のやっぱ市場自体はね、もちろん縮小してるとはいえ、1億人以上いますから、比較的やっぱ大きいんですよね。なんでそのうちやっぱり来るんじゃないかなと、個人的には思ってるんですけども、ただやっぱさっき言ったみたいなフェリカの壁がね、どうしてもこれあるんで、海外との壁が。まずはなんで NFC とかが普及している、欧米とかが、おそらくフランスとかそういうところ、欧米とか先に行って、その後になるっていう考えると、早くてもやっぱ来年とか2023年、2024年とかあたりが、リアルなところなのかなっていう感じは、しております、僕は。やっぱ実際に導入されるとね、Apple Pay がまず広がるかなって思いますし、で、もっとやっぱ先を今見てるとね、仮想通貨とか、ビットコインとかね、最近上がってますけど、そのうち本当にね、これ現金がなくなっていくのかなっていうね、未来の銀行、はい、さっき紹介したみんなの銀行もそうなんですけども、そういうデジタルバンクみたいなものね、やっぱ実際出てきてるんで、なんで便利でね、こういったお得なものっていうのね、どんどん紹介していきたいと思いますので、ぜひあとね、ガジェットのレビューとか、今後のApple 製品について、特にお話ししてますので、これもできる限りね、わかりやすくっていうのをコンセプトやってるんで、動画で発信してますので、あとチャンネル登録とね、なんでこのベルマーク、横これクリックしてもらえればね、確実に動画届きますので、ぜひお願いしたいかなと思います。ということで今回の動画見てくれてありがとう。もしこの動画がね、少しでもためになったなと思ったら、ぜひ高評価とかね、感想をですね、コメントね、いただければと思います。こういった他にApple Pay にね、活用方法ありますよとか、みんなの銀行良かったですよとか、もしもらえればね、僕も嬉しいんで、一応コメントは全部見させてもらってます。はい。次回の動画でお会いしましょう。良い一日お過ごしください。バイバーイ。はい。タップトゥペイにこれいきなり来ましたね。もともとくるくる言われてはいたんですけども、これ結構やっぱり、なんていうかね、革命的までいかないけど、本当に他の決済サービスを蹴散らす勢いがこれ本当にさ、実際クイックペイとか ID、フェリカ対応、多分 iPhone が使えるんで、対応自体は多分ね、決済でもできると思うんですけども、それしちゃうと、もちろんその Suica とかそういうのも使えると思うんで、ね、他のサービス全部蹴散らしちゃうというか、すごいよね。自分で簡単にお店でね、こう決済サービスできちゃうっていうのもちょっと面白いなと思いますね。ますますアップル強いなっていうか、決済握って、ね、アプリも握ってってなるとね、勝てないよね今後どうなってアップルがさらにねでかくなっていくのかどうなっていくのかちょっとね注目ですね。はいね、ちょっと最近寒いし、またなんか雪が降りそうなんでね、いや早く春のイベントが楽しみでならないですね。では。